こいでる時何もなかったっすよね。どうもサイクリスト観察の鬼です。今日は生足がいやらしいポン太郎と一緒に伊東まで来てますけどもね。これがポン太郎の自転車ですね。かっこいいですね。ほらほら、ちょっと観察しましょうか。こだわりがあるんですかね、どっか自転車に。あ、電動でね。あ、やっぱりこだわりのある。これは軽量化ですか。ネジ切れている、ネジ切れている。伊東まで来てサドルがねじ切れている。